先月松山市山越えにオープンした極生プリン専門店富士。オープン以来毎日完売の極生プリン専門店。本当臭みがない感じがしてすごい最高の卵です。全部手作りで昨日だけは夜中まで頑張って作ってます。このトロトロ感、食べた瞬間にとろけるような、もうすぐなくなるような意味合いを表してます。オープン30分で売り切れることもある人気ナンバーワンのスイートです。いただきます。びっくりするぐらいとろっとろで、今私噛んでないですもん。先月松山市北条辻にオープンした淡路島バーガー。淡路島の完熟玉ねぎになります。糖度が高くて、普通やったら 5% ぐらいなのを 15% 以上の基準を満たした玉ねぎになってます。無添加の 100% ビーフを使わせていただいてます。淡路島の玉ねぎを使って作られたソースです。ボリューム満点の淡路島バーガーです。玉ねぎ甘っ、シャキシャキですね。でもバンズはふわふわです。ハンバーガー屋さんならではのスイーツがこちら。ハンバーガー用のバンズを丸ごと揚げています。11月に道後商店街にオープンした稲穂。愛媛県の各地のいいものを全部合わせてですね、いろんな味をお楽しみできるように作っております。ありがとうございます。この甘さがいいですね。実はお店の中で作られているんです。もぎーたーて。道後温泉の桶をイメージして、さらにうちの焼き印も入れまして、はい、こちらで提供できるように出しております。おいしい。ポン菓子のサックサク軽い食感とソフトクリームがすっごい合いますね。11月に松山市本町にオープンしたワンダーステーキ。税込み1100円で、まあ、お腹いっぱい食べていただけるというのをコンセプトにしてやってます。 180g ございまして、まあ、かなりお腹いっぱいになる量だと思います。ボリューミーなお肉にご飯など食べ放題で1100円。300度の溶岩石になっておりまして、すごいふっくらしててすごく柔らかい。こちら結構希少な部位で、多分日本でもあまり取り扱ってる店舗はないと思いますね。これまた香りがいいですね。ここでお得情報。毎月29日肉の日ですね、は対象のお肉が290円引きで提供させていただいてます。先月松山市古川西にオープンしたカピリナクレープ。グラフェットバターギーという特別なバターを使っております。ビタミン何度も含まれているので美容効果も。このクリームにマカダミアナッツが入ってるんですか。はい、マカダミアナッツのクレープ、はい、生地ほんとサックサクですね。で、中からとろーりクリームだ。11月に松山市駅前にオープンしたラブロックカフェ。お客様に鍵を買っていただいたものを壁で飾っていただくものとなります。これかわいいですね。ターコイズブルーで、こちらの甘とろ豚のとうとうカレーになっております。一番人気、隠し味に柑橘類が少し入っておりまして、そちらも愛媛県産のものとなっております。カレーと一緒にマーマレードを食べる、新しい。甘とろ豚と柑橘をじっくり煮込んだ自慢のカレーです。カレーにマーマレードって不思議な感じですけど、これは合う。でもめちゃくちゃ合います。先月松近タウンにオープンした辛麺みずき。自家製の特製の鶏ガラスープでございます。決め手の唐辛子、こちらが、はい、カロリーの方が、2分の1なんで。宮崎発祥のうま辛ラーメン辛麺、店長おすすめは10辛です。まさにうま辛、はい、こっから締めで、はい、納豆ご飯っていうのがあるんですけど、ネバネバしてますもん。お辛でもこれだけ辛さを味わえたらすっきりした、今日も辛かったって帰れそうです。